日がとっぷり暮れてきました。もうひばりもウグイスも鳴かなくなってきました。お湯を沸かしてるんですが、なかなか沸きません。結構火力強いんですけど、でもこれちょっと取っ手が焼けそうで怖い。あ、沸いてきたかな。湯気が出てきてるよね。沸いてきてるな、きっと。湯気が出てる。出た、ピーピー言い出した。お湯沸きました。